固い守りを破るには投石が効果的だ。投石機を運び入れるから周囲の敵を撃破してくれ。わかった。ザラーバント卿、イスファーン卿、行くぞ。はっ、先陣ならお任せくだされ。俺は事前の策として殿下と敵の側面に回る。正面は頼んだぞ、ダリューク。敵が入ってきたぞ、兵器を動かせ。なんだこの仕掛けは、えい、煩わしい。そう簡単にはいかぬというわけか。異教徒が攻めてきたぞ。パルス人に捕まったら奴だけにされてしまう。逃げろ。ルシタニア人にとってパルス人は所詮異教徒。受けられる感情はサレスニアを恐ればかりだ。あのルシタニアの少年、彼と分かり合うことは難しいのだろうか。この攻撃は高台にいる男の指示か。奴を倒せばやむかもしれん。ご忠告感謝します、ダリューク。これで敵の兵器は無力化した。一気に駆け抜けるぞ。活躍してみせます。必ず活躍してみせます。
これ以上パルス軍を進ませるな。あれは私は引かない。マルズバン・サームのことを話すまで。一体なぜルシタニア軍。今はサーム殿のことは捨ておこう。それは急ぎここを制圧せねばならん。殿下、なるべく攻勢を避けつつ移動しましょう。わかった。皆が命を落として戦っておるのだ。ただ長いようなことが気がつかない。伯爵様、お待ちください。私も共に参ります。あらぬ、むしろソフギリから預かったもの。万一何かあったら申し訳が立たない。しかしエトワールよ、これは命令じゃ。今は自重し、後の機会を待て。私は引かない。なすべきことを話すまで。どうかお気をつけて。ナリュンドロ、あの門番を撃ちましょう。敵が多く、開門して味方を引き入れねば不利です。お見それします。その不由にかなう者などおりますまい。殿下、ここは戦うしかありません。私は引かない。私のそばを離れませんので。力を貸してくれ。だが異教徒の手にかかるわけには。伯爵様が重傷だと。許すものか。異教徒の総大将アルスランは私が撃つ。勝利をつかむために。ならば奴を狙える場所を教えてやろう。やれるものならやってみるがいい。皆の目が小瀬川に向いているうちに増援を呼び、正門のパルス軍を殲滅してやろう。己パルス軍め、一矢報いてやるわ。俺とやろうってのか。もうダメだ、誰か。私は引かない。なすべきことを果たすまで。逃げ遅れたルシタ。